登録するウマ娘を3人選んでください。入りましょうか。寒さ続く中京レース場、試練が待ち受けていた雪降るカプリコーン。はいはい、で体勢整いました。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはスマートファルコン、ファインモーション、8番桜爆心王。さあ激しい先行争いで前に出たのは5番桜爆心王。スマートファルコンこの位置につけています。さらに8番桜爆心王、その後からカレンちゃん、そのうち並んでファインモーション、スマートファルコン。落ち着かない様子、スタミナを切らさないか心配です。第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。スマートファルコン花を進め、各馬娘に押し出しまして、団子状態の大混戦、栄光まで4引く。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。スマートファルコン先頭はスマートファルコン、これは強い。残り200、追いすがるファインモーション、先頭はスマートファルコン。変わらない。2番手争いはファインモーション、キングヘイロー。お見事、スマートファルコン着差以上の強さを見せた見事な勝利です。勝ったのはスマートファルコン。ライバルに打ち勝ち、見事大きな1勝を手にしました。2着スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはスマートファルコン、カレンちゃん、ファインモーション、5番桜爆心王。落ち着かない様子、さあ花に立ったのはスマートファルコン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはカレンちゃん、とどめをついて岸あけぼの、6番桜爆心王。並んでくる内を回って5番桜爆心王、外からファインモーション。まもなく第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞ。中段が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなかったです。花を進む、さあ誰が最初に仕掛けるのか。4着を切りました。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはカレンちゃん、スマートファルコン。抜け出した、食い下がるカレンちゃん、残り200、逃げるスマートファルコン。スマートファルコンリードは3馬身、2番手争いはカレンちゃん、ひしあけもの。お見事、スマートファルコン着差以上の強さを見せた見事な勝利です。勝ったのはスマートファルコン。ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは6番スマートファルコン、1番スマートファルコン、9番オグリキャップ、ナイスメンチャー、現在最高峰。失策、はたまた狙い通りか。直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。先頭は6番スマートファルコン、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは1番スマートファルコン、さらには9番オグリキャップ、カレンちゃん。並びかけてきた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ナイスメンチャー、まだ抑えたままだ。残り400、最終コーナーを曲がって先陣を切ってるのは6番スマートファルコン。6番スマートファルコン、先頭は6番スマートファルコン、これは強い。残り200、食い下がる。10番オグリキャップ、先頭は変わらず6番スマートファルコン、6番スマートファルコン、今1着でゴールイン。勝ったのは6番スマートファルコン。ライバルに打ち勝ち、見事大きな1勝を手にしました。2着スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。3番スマートファルコンと9番スマートファルコン、この2人が競り合っているぞ。7番オグリキャップ、現在最高峰。失策、はたまた狙い通りか。直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。先頭をかけます。3番スマートファルコン、続きました。9番スマートファルコン、激しい先頭争い。そしてその後ろから行くのはスーパークリーク、第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。7番オグリキャップ、まだ抑えたままだ。7番オグリキャップ、外で足を止めています。中段が一つにまとまって混戦状態です。残り400、最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのは9番スマートファルコン、抜け出したのは9番スマートファルコン、だが後続も追いつかれ。残り200、詰め
ゲートが開いた。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは7番スマートファルコン、2番桜爆心、1番エアグルーヴ。先頭集団を見ていきましょう。先頭は7番スマートファルコン、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは8番桜爆心号、7番スマートファルコンと8番桜爆心号、序盤からやり合っています。6番スマートファルコン上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが。第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。6番スマートファルコン前を狙っているぞ。残り4人。最後のコーナー、先陣を切ったのは7番スマートファルコン。オグリキャップ行くか。オグリキャップまくって上がってくる。残り200。先頭は変わらず7番スマートファルコン、7番スマートファルコン。ここまでか。オグリキャップ、ここで抜け出した。オグリキャップ今1着でゴールイン。勝ったのはオグリキャップ。ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にし、ありがとう。